それでは先ほどは、キャンディーだよ、キャンディーだよやったっけ？キャンディーだよ。あ、キャンだからキャンディーが降ってきたんか。なるほどね。はい。では先ほどはキャンディーダイオンのスキル1の初見プレイやってきました。はい、どんどん行きましょう。はい、次はどちらが来るのかな。はい、来ました。マグニフィコを、はい、ウィッシュよりですね。はい、マグニフィコと1種類のツムを消して少しの間特別なボムが発生するよ。ちょっとややこしそうですね。はい、じゃあどんな、ツムなのか見ていきましょう。はい、必要ツム数がスキル1で25、そして効果範囲が SS サイズということです。はい、まずマグニフィコとその他1種類のツムをまとめて消すよ。で、少しの間作ったボムが特殊別な、ボムになって、消えるときには周りのボムを巻き込むよ。周りのボムを巻き込むの？で、特別なボムを2つ消すたびにマグニフィコが魔法を使ってツムを消すよ。魔法は使うために強くなるよ。魔法に必要なボム2個以上を同時に消しても次の魔法に必要なボムとしてカウントされません。意味が全然わからへん。1時間経ったから10分休み来たらナイス。はい、ブルーフェアリーみたい。あ、そうなんかな。ブルーフェアリーみたいかな。特別なボムがスキル時間。レアなボムでスキル時間が回復？ちょっと全く意味がわかりません。はい。なので、はい、じゃあ早速遊んでみましょう。はい、フルアテムでいきたいと思います。とりあえず、そう、ブルーフェアリーみたいに、特殊なボムが出てくる感じなんかな。25ってちょっと重いね。はい。消して、ああ、なるほど。ああ、なるほど。おお、おお、おお、何？あ、何？何？2種類消えて、ああ、そういうのが2種類なのか。ああ、なるほど。まさにブルーフェアリーみたいな感じ？あ、2回消えた。あ、効果時間ちょっと伸びたような気する。ああ、何？どういうことだ？面白い。はい、これたくさん消してさっきの方が効果しかなかったの、なんだよ。これで一回消してみよう。あ、もう終わってた。効果範囲、効果時間。おお、何？どういうこと？スキル強そう。これ欲しいね。ボム2個消すごとに効果時間リセットでスキル発動される。ああ、なるほど。効率3000枚くらいかな、スキルマックス。これはちょっとそれぐらい期待できるかもしれない。そう、スキルも強そう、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 ちょっと強そう。ちょっと、もう一回スキル1やってみていいですか？はい。もう一度ちょっとフルアイテムで、はい、遊んでみたいと思います。2個ボムを使って、消してみようか。
どういうことな、どういうことだ。ほい。あー、なるほど。2回テスト、とりあえず効果時間が終わりそうな。あー、失礼。さっきより進捗悪いな。2個消すと光栄が発動されるわけでしょ。で、左のあれが効果時間なわけでしょ。あー、消えた。効果時間をどうやって回復させるんだったっけ。これで、ちょっと回復した?あ、これで回復した?あ、してへんかな?あ、したよね?あ、魔法を唱えると、効果時間が回復するのかな?引いてもいいかな?あー、行き違してしまうしか。いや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 、まだやったもん。あー、ルナありがとう!ナイス!ハネユンだからギフトしてた。ありがとうナイス。優しい私。あー、優しい。優しい。うん。勇者見に行って言ってくれてありがとう。そう。もうね、日付は変わってしまったけどね。はい、ハロウィンでした、さっきまで。はい、いかがでしょうか?いかがだったでしょうか?スキル1の、初見プレイを見ていただきました。マグニフィコ。はい。これなかなかね、面白そうなスキルですね。はい。ちょっと、まだいまいちやり方が分かってない部分があるので、ちょっと練習が必要かもしれませんが、これはね、ひょっとするとスキルマックスめちゃくちゃ期待できるツムなんじゃないでしょうか。はい、というわけでございまして、マグニフィコスキル1の初見プレイでございました。